ウルトラトレイルマウント富士が帰ってまいりました。さあみんな、いい旅を行ってきてくれ。10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Let's go!正直いただきます。あ、うまい。走ってる時に胃が入れて、それで気持ち悪くなってきた。けちゃって、よし、もうどうすか、着いた。はい、お疲れ様です。ダチョウくんです。よく毎日見てます。毎日見てた。嬉しいな。正直いただきます。これをね、飲むために頑張りました。コーラを。じゃあ正直行きます。さてさて、まずかったやろうの。めっちゃ眠かったけど、ちょっと復活しましたね。やっと目が覚めた。体も少し動き出しました。でもこうやってね、波なんだよね。の沈んでる時に耐えるっていう急にパッとね、スイッチが入って動き出すって。いつまでこれが続くか分かんないけど、今スーパーマリオで無敵状態だ。富士急ハイランド。お疲れ様です。アンパン、クリームパン、あ、ジェルとか。あ、そうか。10分ぐらいスケーしました。いや、富士急を後にして、次はキララに向かいます。いや、さっきはねやばかったよ。顔面蒼白で手のしびれあのね、走ってる時に胃が入れて、そ
それで気持ち悪くなっちゃった。富士山がねめっちゃ綺麗だよ。今日は気温が25度まで上がるっていうか、なるべく早く平地ここ抜けたいな。着地綺麗だね。素敵だ。今絶賛ラリホーにかかってます。また眠い、力が入んない。最高。ありがとうございます。ほら、はい、お疲れ様です。推しの映像出ました。どうも調子が良くないんで、推しのでもちょっと仮眠しました。10分ほど。なんだろうね、胃がやっぱりこう揺れちゃってね、エネルギー補給ができない感じですね。ウォーキング。よっ、ラジオさん、はい、こんにちは。聞いてます、ボイシー聞いてますよ。マジですか。マジですよ、毎日聞いてますから。頑張ってください。スイッチオン。富士山、いや最高だよ。こんな景色はなかなかないよ。はい、どうも。ガチ屋さんです。あ、こんにちは。こんにちは。はい、っはい、っいい顔だ。はい、っお嬢さんの大スラム。いやいつも見てます。やった。よいしょ。あー、うまい。生き返る。汁だけはね、飲めるんです。一応味噌汁は塩分入ってるんでね。汗かいた。ナトリウムを補充してくれます。うまい。胃がね、こんなことしよう。胃がやばい。胃が痛くて食べられない。これだけ飲めたんですよ、唯一。エネルギー補充ができないから、力が入らない。ありがとうございます。この後胃が動くようになるかな、これで。本当ですか。うん、ここにちょっと預けちゃって。よし。
おお、これだ、これこれ。ナイス。内臓までいじれるって知らなかったでしょ。知らなかった。胃腸トラブルもやれるよ。ありがとうございました。 OS マンとかは飲めない。それを回ってく。それ以外は全然ダメだ。ジェル受け付けなし。受け付けない。できた。これうまいんだね。飲むよね。これコーヒーフレーバーもうちょっと入ってるね。なんか社長さん頑張ってる。次は虹曲がり行きます。すごい景色だよ。ちょっとマッサージしてもらったからね、胃のムカムカが取れた気がする。これでなんとか虹曲がり着地下山行けるかな。あそこまで登ります。いやー天気が良くて最高な UTMF ですね。はい、ありがたいです。もうなんか会う人会う人みんなすげえ喜んでますよ。みんなに言われるからなんかちょっと嬉しいな。山頂着いた。いやいい景色だよ、最高。暑い。ああ、ナイス。お疲れ様です。次は試合か。はーい。はーい。あ、よかった。はい。お疲れ様です。はい。ゆっくり休んでください。はい。ああ、ナイス。いや、頑張ってください。やばいな。お疲れ様です。暑い、暑かったっす。こんにちは。いや、あー気持ちいい。首も気持ちいいのか。わーい、わーい、わーい。じゃあ次はね、着地山行きます。コース上で一番高い山、 1600m はね、登れっかな。まあゆっくり行きます。それ登り切れば下って富士吉田の江戸が最後。そこまで行けばなんかもうなんか手が届いた感じがしますけどね。ずっと富士山が背中を押してくれてます。この坂ね、きつっ。もう一個これ登ったら次岩岩してるってことがあるんだよ。やっと着いたよ。やっと着きました。山頂です。あやす。本当の。本当のね。いやー。お疲れ様です。いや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 。さっき。こんにちは。やっぱり君はきつかったよ。
疲れ様です。おはい、ありがとうございます。よいしょ。コーラをいただきます。吉田丼。入りますか。はい、いただきたいです。入場見てますよ。あ、ありがとうございます。嬉しいです。ここから先は行けません。接触になってしまうので中に出られます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。嬉しいですね。あ、箸行きます。箸行きますね。はい。いただきます。はい、頑張ってください。はい、今ね、回69のトップの選手が来た、横内さんとあのクレイジーカロさんがね、一緒に入ってきましたよ。下山勝負だ。面白いね。頑張りました。頑張ってください。頑張ってください。今は出没では、肘吉田出発します。あ、こんにちは。吉田さんが待ってるって言ってましたよ。え、吉村くんが待ってるって言ってました。吉村さん入賞したいでしょう。8位です。おー、すごいな。明日反省会やるの。はい、帰ってこいって。残すところはあとは一つ、下山です。嫌な山なんだよな。4キロぐらいで650ぐらい上がるんだよね。まあ最後だからね。あとストラバのね、ザ・ラストクライムっていうセグメント、チャレンジの設定がされているんで、まあもうこの明日からチャレンジはできないけど、でも参加はしよう。お疲れ様です。はい、セグメントアタックね、ラストクライム、ちょっとさすがに、これ今走れないよ。もうウォーキングで行きます。でもできる限り早く歩くかな。ダメかも。前にいる人とどんどん離れちゃう。足に力が入らない。終わりますよ。はい、コラボやってきたんですか。え、これチャレンジしてきた。どうです。頑張ってください。お疲れ様です。はい、お疲れ様です。頑丈だ。班長。オッケー。はい。ここから下りに入っていきます。お気をつけて。ここですね。はい。はい、あとゴールまで3キロです。はい。はい、はい。はい、ゴールのね、富士急ハイランドにジェットコースターが見える。結構遠いね。はいはい、かっこいいじゃないですか。ただいまー。4回来たよ。マジですか。町田の宿り火の伊藤です。
ナイスランです。お疲れ様でした。あ、行こう。行こう。ナイスランでした。お疲れ様。さあ、そして行きますか。祈り結果。行きましょう。フィニッシュ。行きます。お疲れ様でした。イエーイ。お名前ください。ガッチョです。OK。 一言コメントお願いします。いや、本当にいい旅をありがとうございました。思いが詰まっている大会で、僕もそれを感じ取って存分に楽しませていただきました。ありがとうございました。素晴らしい走りをありがとうございました。ナイスライ。イエーイ。今一人入ってきます。頑張れ。あと少し、あと少し、もう少し、もう少し。どうでした。はい、おめでとうございます。おめでとうございました。よく来たね。どうなるかと思ったけど。え？どうなることかと思った。いやー、今回は強く来てた。よく復活しましたよ。あ、優勝しました。赤い、すっごいな。もうボロボロっすよ、ボロボロ。今日めっちゃきつかった。今までで一番きつかった。マジでズーミン強すぎ。ズーミンはだって僕と40分しかない。そうだって、俺走ってる時抜かれてって。そうですか。うん、お疲れ様でした。ありがとうございます。はい、 UTMF 2022なんとか最後まで走り切ることができた。今回はね、胃腸がマジで厳しかった。全然補給物が体に入らなくて、結局ジェルは、30個用意したけど5個かな、食べたのは。あとはまあなんかごまかしごまかしで、エイドステーションにあるスープ飲んだりとか、あと黒糖わらび食べたりとか、コーラの炭酸抜き飲んだりとか、それでごまかしながらやったんだけど、結構出力が出なくてね。で、あと、調子が悪くなっちゃったんで、エイドステーションで結構休んだりしてました。これも本当にね、いい意味いい経験ができたと思ってます。どんだけ準備万全にしても、やっぱり100マイルレースってね、なかなかこううまくいかない、ギアが噛み合わないところもやっぱ出てくるので、それをどうやってこう対応していくかっていうところが面白いんだと思います。いや、結構まあ今回の UTMF でもね、課題は見つかりましたんで、それをちょっとね、自分の中でもう一回噛み砕いて整理して、インストールできるようにしていきます。はい、今回のコースデータだとかは、動画のコメント欄のところに貼っておきますので、よかったら参考に貼ってください。ちょっとさすがにね、今日28時間30分走ってるんで、路列が回ってなかったりとか、あとやっぱりまだ眠いので、なんかこう言ってることがおかしいかもしれませんけど、今後もね、レースレポートとかランニングのモチベーションが上がる内容を目指していきますので、ぜひともチャンネル登録の方よろしくお願いします。そしていつものお願いですけど、グッドボタンとコメントいただけるとすごく励みになります。それではまた次回の放送でお会いしましょう。ガチョウでした。バイバイ。いや、とりあえずこれで UTMF 終わりました。なんとかね、無事に完走できたんで、よかった。ちょっと目標タイムには届かなかったけど、28時間切りって考えてたんだけど、ちょっと厳しかったですけど、まあこれはまた次の宿題ということで、はい。イエーイ、はじまさん、頑張りましたね。はじまさん、お疲れ様でした。やったじゃないですか。やりきりましたね。おめでとうございます。もう一人。3分前。イエーイ、3分前。
吉住ゆりさん、お疲れ様でした。これで UTMF は終わりですね。今年はね、本当にあの大会開催いただいて感謝です。ありがとうございました。運営スタッフの皆さん、ボランティアの方、ありがとうございました。お世話になりました。また来年よろしくお願いします。